飼い主はいつも食べ物を公平に分けませんでした。白い犬には一番いいご飯、黒い犬には残り物ばかり。ある日、飼い主は卵を焼きました。半分は綺麗な黄金色、半分は焦げていました。黄金色の方は白い犬へ、焦げた方は黒い犬へ。黒い犬は一度も文句を言いません。静かに食べるだけ。でもその目はとても悲しそうでした。そしてある日、白い犬は全てを理解します。ご飯の時間になると、白い犬は前足で自分の皿を押し、黒い犬の方へ差し出しました。まるで、先にこの子に食べさせてと言っているみたいに。あなたはどう思いますか？この飼い主のやり方は正しかったのでしょうか？